こんにちは、たかしです。本日は11月12日土曜日、週末ですので、来週14日からのポンド円の相場の見通しをしていきます。最初に少しだけお知らせです。広瀬通商さんとのタイアップキャンペーンを継続中です。専用 URL から口座開設をいただくと、最大で55,000円のキャッシュバックがされます。スキャルピング専用の別口座を設けるのもありですね。お得なことはめんどくさがらずに、早めに実行しておくのがいいです。専用 URL は概要欄に貼ってあります。まずは週足からです。今週も大きめの陰線となっております。上髭をつけた陰線なんですが、現在は GMMA 付近まで下落してきております。そしてこの緑のボックスですね、一旦は週足単位で上抜けたんですけれども、結果的には全戻しということで、またこのボックスの中に戻ってきてますので、次はもう一度ボックスの加減を目指してくるのかというところに来てます。ただ現在は過去のこの揉み合ったゾーンですね、そこに来ておりますので、ここからはジグザグと分かりにくい動きをする、そんな期間に入ってくるのかなというふうにも考えられます。 GMMA が近いので反発もしやすいところではあるんですが、ストキャスティクスは高値圏からデッドクロスしてきております。マクディの上昇モメンタムは消えかけてきてますので、ここから本格的な下落に入っていくのなら、やはりこのボックスの加減156円とか157円ぐらいを目指して下落してくる可能性があるのかなというふうに考えられますね。ですのでここからは GMMA に反発して上昇、そしてストキャスティクスはデッドクロスで下落しそうというところで、上がったり下がったりっていうのを繰り返しながら下落していくのか、それともこの GMMA でサポートされるような動きをするのであればもう一度上昇するでしょうけれども、ここからは週足単位でまたこの過去のこういった分かりにくい動きですね、それをする可能性を見ておくのがいいですね。では日足です。日足では黄色のボックスを描いてましたが、そこを下抜けてきております。ここ三尊みたいに見えるんですよね。ちょっと日足では分かりにくいんですが、今三尊のようなものを描いて下落中というところで、次のターゲットはこの辺付近ですね。ここに白のラインを引いてます。これが日足の目線切り替えポイントなんですが、だいたい160円ぐらい 159.738 というところです。ですので160円ぐらいを目指してくるのかなと。今は過去のもみ合いゾーンに入ってきてますが、この辺にラインが引けますよね。この緑の点線が引いてあるんですが、ここがちょうど160円ぐらいというところで、今はその辺を目指して下落してきそう。そして日足の GMMA も下抜けてきてますので、ただ今までのこの GMMA の動きを見ても分かりますが、あまり綺麗に動いていませんので、 GMMA がどこまで機能するかは分かりませんけれども、今は一旦下抜けてるので、上昇しても GMMA で上値を抑えられて再び下落していくのかなというイメージです。ストキャスティクスは今安値圏もう少し到達してませんので、もうちょっと下落余地がある。マクディに関してはかなり弱いですね。ですのでストキャスティクスを見ますと、もう少し下落してきて一旦の反発はするけれども、上値が重く再び落ちてきて160円ぐらいまで下がってくるのかなと。もしかするとこの緑のボックスの加減の156円とか157円ぐらいまで下げてくる可能性もあるんですが、今はそのような感じに見えてきますね。ただやはり過去のもみ合いゾーンですので、それなりの反発も起こってくると思います。そしてここには週足の GMMA が走ってますので、反発をしながらの下落なのか、ここで下げ渋るような動きを見せるのであれば、再びこのボックス上限を目指して上がってくるでしょうけれども、現在はかなり上値が重くなっている。ここで4時間足単位で下落トレンドを描いてますので、やはりもう一度上昇してきたところは日足の GMMA で上値を抑えられるのかなという、そういう印象を持てます。そしてこの黄色のボックス加減は過去何度かレジスタンスサポートをされたラインになりますので、もし週明けそこまで上昇してくるようなことがあれば、そこは戻り売りポイントになってくると思います。ちょうど165円付近になりますので、その辺まで戻ってくればそこからは戻り売り、次は160円ぐらいを目指しての下落に期待したいところです。では4時間足です。4時間足目線が切り替わってます。このオレンジの点線が現在の4時間足の目線切り替えポイント。この紫の点線が1時間足の目線切り替えポイント。で、4時間足の目線切り替えポイントをここに引いていたんですけれども、それが今下抜けましたので、今4時間、1時間ともに目線は下になっております。そして4時間足は綺麗に下落トレンドを描いて下落中というところで、先ほど言ってました160円付近っていうのがこの白のラインですね。ここが日足の目線切り替えポイントですので、現在
在はここを目指して下落中なのかなというところです。そして先ほど日足で引いてました黄色のボックスはこんな感じのボックス、この緑のボックスと下限は一緒なんですが、上限はここのてっぺんに当てていたんですね。で、今緑のボックスの下限を抜けてきてますので、先ほど戻り売りのポイントが日足の黄色のボックスの下限って言ってましたが、ちょうどここの緑のボックスと同じ位置にありますので、この辺ですね、165円ぐらい、この辺まで戻ってきたところでは戻り売りがされやすいポイントかなと。ただもしかすると GMMA 付近まで戻してくる可能性、このオレンジのトレンドラインぐらいまで戻ってくる可能性もありますので、その辺の戻り売りポイントですね。まずは緑のボックス下限、それからこのオレンジのトレンドライン、この辺付近、もしくは GMMA 付近というところで戻り売りを仕掛けていくのがいいのかなと。現在は4時間足のストキャスティクスはぐちゃぐちゃして分かりにくい、汚い状態ですので、ちょっとこれは当てにならないなと。そしてマクディに関してはまだ弱いですので、やはりもう少し下げていくんだろうなというところで、まずは160円ぐらいまでの下げを待ちたい。ここでどうなるかですね。ここでは日足でも一旦の節目ですし、週足の GMMA にも深く突き刺さってくるところですので、ここでは比較的大きめの反発が起こるんじゃないのかなと考えておりますので、ここからはもう一度このオレンジのトレンドラインぐらいまで戻してくる動きをしそうな感じ、そこから再びの下落になるのか、そこを突き抜けて再び上昇に戻っていけるのかというところですね。ただここまで下落してくると完全に日足の GMMA が下を向いてきますので、やはりここからの大きな上昇っていうのは期待できないですね。日足の GMMA に抑えられて再び下落となって、この下限付近を目指してくる可能性もありますので、その辺を考慮してトレードしていくのが良さそうです。では1時間足です。昨日言ってましたこの紫のラインですね。昨日はここまで戻してくることなく下落してきてます。ちょうど1時間足の GMMA に綺麗に反応して下落してきておりますね。昨日の投稿ではこの1時間足の GMMA、ここでヒゲで上抜けてましたので、この紫のトレンドラインっていうのが機能してますねっていう話をしていたんですけれども、昨日の場合はこの GMMA で下落してきてますので、今回上昇してきたとしてもこの GMMA、1時間足の GMMA に反応して下落するとは考えられますね。ただ4時間足のストキャスティクスが安値圏にありますので、その辺は注意なんですけれども、一旦はこの1時間足の GMMA、そしてこの緑のボックス下限ですね。先ほどから言ってます165円ぐらい、この辺までの戻しを待ちたいところで、強く戻ってくるのであればこの紫の点線、このオレンジのトレンドラインぐらいのところを見ていきたいですね。ちょうどこの辺には4時間足の GMMA も下がってきてますので、やはりこの辺っていうのは次意識されてくるポイント。まずは緑のボックス下限、その次はこのオレンジのトレンドラインっていうところを意識して戻り売りで週明け攻めていくのがいいんじゃないでしょうか。まずはもう少し上昇するのを待ちたいところですね。このまま続落する場合はそれに短期足でついていくのもありかもしれませんが、4時間足のストキャスティクスは安値圏にありますので、いつ4時間足単位の調整の上昇をするか分かりません。そこに巻き込まれる可能性も考えて、短期足でエントリーする場合はトレードしていくのがいいと思います。最後に少しだけお知らせです。YouTube のメンバーシップを始めました。初心者の方が少しでもスキルアップできるように丁寧な解説動画を毎週1本更新していきます。誰でもご参加できるようにコーヒー1杯分ぐらいの価格にしてあります。今週はおまけで2本動画をアップしております。たくさんの方のご参加をお待ちしております。それでは本日はここまでです。今週もトレードお疲れ様でした。来週も一緒に頑張っていきましょう。たかしでした。バイバイ。インジケーターの使い方解説ブログを書きました。現在このインジケーターを使ったエントリー手法のブログを書いている途中ですが、まずはこちらの基礎編をご覧いただきたいです。GMMA、ストキャスティクス、MACD の使い方について詳しく書いてます。インジケーターは何気なく表示させるのではなく、理解して使いこなすことが大切です。このブログを読んで、ご自身のチャートに当てはめて考える。それが使いこなすことへの第一歩になります。せっかく FX と出会ったのですから、確実に一歩ずつ成長していきましょう。